眼科医の平松です。今日は最新の論文から緑内障手術について新しい情報が出てきたんで、それについてお話しようと思います。オプサルモロジーってね、眼科のいろんな論文をアップしている雑誌なんですけども、の2024年のフェブラリーの雑誌で、今までの緑内障手術の論文っていうのをたくさんまとめて、具体的に言うと419件の論文をもう全部調べて、で、手術どういう風にするといいのってことについて調べた研究があるので、それについてお話しようと思います。で、実際、運用してる時どうなのってことについてもお話します。その結果で言うと、基本的にはトラベクレクトミーという手術が、やはり効果としては最大であるってことが分かりました。一方で、トラベクレクトミーが一回いまいちだったら、バルベルトインプラントまたはアーメットインプラントの方が成功率がちょっと高くなるよっていうのが研究結果として出てきました。そして三つ目としては、バルベルトとアーメットインプラント、具体的にその違いとは、緑内障の、新常識って本を見ていただければ大体わかるんですけども、バルベルトとアーメットで言うと、バルベルトの方が眼圧は下がりやすいですよっていうのが今回の結果から分かってきました。これ何言いたいのかっていうと、緑内障手術はいろいろこう種類があるんですよ。残念ながら主治医によってやる手術、やらない手術っていうのもあるので、まずあなたが受ける主治医によってそこが変わっちゃいます。もうこれはしょうがない。なんでかっていうと、不得意な手術をやってくださいって言っても、あんまりいい結果にならないじゃないですか。なので、その先生ができる範囲の手術でやっぱりやっていただくってことが基本になってきます。で、なんだけども、ある程度選択肢がある医者も、いるわけですよ。で、そうなってくると、じゃあ、どの手術がいいのかって、なかなかね、難しいところなんですよ。もちろん、一般論が今言った話です。ある特定の人は、こっちを先にした方がいいよっていう経験があったりもします。具体的に言いましょう。例えば、すごく炎症が起きやすい人のタイプの人、ブドウ膜炎があるとか、の緑内障の人の場合は、トラベクレクトミーよりは、バルベルトやアーメットをした方が、ちょっと効きがいいなっていうのが、これ僕の個人的な感想です。さらには、血管新生緑内障って言って、糖尿病による続発緑内障って言うんですけどね、が原因となる緑内障の場合も、トラベクレクトミーよりはバルベルトアーメットの方が、効きがいいというかな、成功率が高いなっていう印象が個人的にはあります。こういう、個別具体的なのはありますし、この人の目の状態だったら、普通だったらこっちなんだけどこっちにするよねってこともあるんだけども、一般の原理原則を知っておくと、なんとなくこう、手術の説明を受けたとき、聞きやすいと思うんですよね。そして、いや、私は手術関係ないやって思ってるかもしれないけど、いつしか、そういう場面というのは遭遇してしまうことがあるわけです。特に、現代はミグスっていう低侵襲緑内障手術が始まったことによって、いろいろこう、緑内障の手術を受けるよって言われる方はどんどん増えてるんですね。なんで、ちょっと知っていただけるといいかなと思います。じゃあ、どういう感じか。基本的にはやっぱり、トラベクレクトミ、または今だとマイクロシャントって手術があるんだけども、そこら辺の手術、エクスプレスも似たような手術ですね。ここら辺がやっぱり、眼圧を下げるには一番いいです。特にトラベクレクトミが一番眼圧下がります。ただし、リスクも一番高いです。眼圧が下がるっていうのは、緑内障にとってはとってもいいことですよ。とってもいいことなんだけど、同時に危険をはらんだことでもあるんですよ。眼圧というのは、目の玉を正常に球の形に保つために必要なものでもあるんですね。それを下げて下げてしまうと、眼球が球の形ではなくて、ちょっとこう、シワシワっぽくなっちゃうことがあるんですよ。こういうのによって、物を見る中心が悪くなって、視力が下がっちゃう。例えば、低眼圧黄斑症とかって言ったりするんですけど、そういうような病気を発症しちゃうこともあるんですよね。だから、下げれば下げるほどいいわけではないっていうことになります。だからこそ一番下がるレクトミーというのは、そこそこリスクがあると。一方でバルベルトとかアーメントの方が下げる力はちょっと弱くなるわけだからリスクは下がってくるよねって。シンプルに言ってそういうことです。一方で、手術の傷口が小さくて済んで、限局的な治療で済むのはトラベクレクトミーなんですよ。バルベルトアーメットっていうような手術の方が、ちょっと大きい手術になってしまうんですよね。あれ、リスクが少ないのになんか手術大きいのっていうと、そんなことあるんですよ。患者さんの立場に立ってみると、日帰り手術が簡単で入院手術が大変って思うかもしれないけど、逆もあるんですよね。日帰りなんだけど結構大変な手術もあるし、入院なんだけどそんな大変じゃない手術ってのも現実あるんですよ。
なので、日帰りが楽、入院が大変でもないし、手術の、なんていうかな、傷口が大きいからリスクが高い。傷口が小さいからリスクが低いと、あんまり単純ではないんですね。で、基本はそうですよ。傷口が小さい方がリスクは少ないし、傷口が大きい方はリスクが高くなんだけども、ちょっと今回に関しては逆転していて、バルベルトアーメットの方が傷口が大きい。一方で、リスクは少ない。トラベクレクトミーの方が傷口は小さい。一方で、リスクは大きい。効果も大きいけどね。っていう風に思っていただけるといいと思います。っていうのを頭に入れた上で、あなたがもし主治医に手術って言われた時に、何の手術なのっていうのは、絶対聞いといてほしいんですよ。よく患者さんで、まあ主治医に手術ですって言われて、頭が真っ白になっちゃう人が多いんですね。まあ気持ちはわかりますよ。だって、白内障の手術と違って、緑内障の手術って、まあ良くなる手術ではないっていうのは、まあわかっているわけじゃないですか。まして緑内障の手術の説明を聞くと、ないその説明、なんか悪いことばっかり説明するじゃない。こんな手術やんない方がいいんじゃないって思えるほど悪いことの説明がたくさんなんですよ。なんだけれども、現実問題としては、それにも増してやんなきゃいけないから手術を説明してるわけですよ。そうなると、なんだか大変なこと言われちゃったな。今までこのまま一生見えると思ってたのに大丈夫なのかなって思って、不安になって、本当に悲しくなっちゃう人がたくさんいます。なんか他に方法があるんじゃないかと、希望を持って来てくださる方もいます。ただその時、何を手術受けるって言われました?って言うと、いや、わかりません。先生ならわかんじゃないですか?っていう人がいるんですよ。いや、わかんないんですね。なんでかっていうと、一番最初に言いました。主治医の得て不得てがあるんですよ。それは僕にはわからんのですよ。だから、この主治医はこの手術を進めた。で、全く同じ病気の人を違う主治医は違う手術を進めるってことは結構ザラにあるんですよ。だからこそ、主治医にこの手術を進められましたって言ってくれないと、何の手術って言ったんだろうね。どんぐらい入院って言われた?どんな手術って言われた?それもわかんない。いやーわかんないなってなっちゃうことが結構ありますし、まあ、僕のところに来ないまでも、周りの先生に意見を聞いたりとか、自分で調べることもあると思います。緑内障手術だけで検索すると、あまりにもたくさんの手術があるんですね。例えばこの緑内障の、新常識っていう本で言うと、前の方に手術の種類が、結構たくさん書いてあります。このページいっぱいにバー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 って書いてあるんです。ちなみにこれで全部じゃないんですよ。ざっくり大きくまとめてもこんなもんなんですよね。っていう風にあまりにも種類が多いので、主治医によって考え方、治療法が違ってしまうので、ぜひぜひ手術名だけはちょっと確認していただいた方がいいと思います。ということで今日は最新の論文から手術の選択についてお話ししました。もちろん主治医とか、まあ医者は、まあこういう情報をもとに皆さんの治療を判断しています。ただ、あなた個人の個別具体的な理由によって、最終選択はしていることがあるので、ちょっとそこは考慮していただければと思います。まあこんな感じでいろんな情報を日々アップしてきますんで、ぜひチャンネル登録、ベルマーク押していただければと思います。よろしくお願いします。